Thank you.
ークレットの村の仲間プディンから親を奪い笑顔を奪った汚れの代じゃ。3年連続園芸グランプリチャンピオン、この私がお前を倒す。エイド様の命令じゃなきゃこんな怖いところ絶対に来ませんよ。迷い込んだ旅人はいませんよね。いないことにして。あちゃ、いたか。ああ、こりゃあもうまだ若いのにかわいそうにな。もう少し私が早く来てればエイドス様の魔除けのおかげで助かったかもしれないのに。あんた運がなかったな。結構な金持ちじゃないか。フィリッポ秘伝のネタ帳、これはいらないった。ほほ、ルーラストーンも持ってるのか。そうかそうか、きっとオルフェアの町で名を上げるつもりだったんだね。それがこんなところで死んじまってさぞや無念だろう。でも安心しなさい、お金とルーラストーンはあんたの分まで私が使ってあげる。だから分けて出るんじゃないよ。きっとククレットの村の人だろう。私があんたを故郷に連れて帰ってあげるよ。Thank you.
そもそもわしが命じたのは、汚れの谷へ迷い込む旅人がいないか馬車で見回り、もしもの時は助けてやれということ。馬車に魔物よけのまじないを施してやったのもそのためだぞ。ごめんなさいってば。ルーラストーンか。それだけではあるまい。金は使い込んだのだな。さすがは賢者様、よくお分かりでございますね。というわけだ。あ、不肖の弟子の無礼、誠に申し訳ない。さあ、これがお前のルーラストーンだ。そうか、こやつが再び命を落としそうになった時、白き光が汚れの大蛇を退けたか。僕も見たよ。遠くの山の向こうから真っ白い光が伸びて空いっぱいに広がったんだ。やはりな、わしの目に狂いはなかったようじゃ。白き光は伝説の勇者が覚醒した証。陶器レンダーシアより放たれし者、お前には宿命がある。だからこそ死すべき運命より逃れたのだ。選ばれし者よ。自分でも分かっているのだろう。お前の肉体と魂は別のものだと。まだ詳しいことは分からぬが、死んだ者の肉体にお前の魂が入り込み生き返ったということは、お前にまだ何らかの役目があるということだろう。じゃあ、僕を元気づけてくれたチャンピオンは汚れの大蛇に殺されたんだね。まあ、こうやって中の人が変わってケロッと生き返ってますけどね。もはやこの肉体の主は蘇らぬが、お前は奴のおかげで生き返り、こうしてここにいる。せめていつかこやつが背負っていた夢を代わりに叶えてやってくれ。あの人の夢。さて、わしは勇者の覚醒について調べるためしばらく旅に出るぞ。そうだな、プクレットの村の連中がまたいたずらしに来るかもしれん。身代わりを置いていくことにしよう。これでよし。最後に予言をしてやろう。お前はいずれ宿命に導かれるままに、何故自分が生き返ったのかを知るだろう。まずは5つの大陸を旅してみるといい。心のまま歩め。いずれ宿命がお前を捕まえる。嫌だと言っても逃れることはできんぞ。この予言に免じて、アホな不肖の弟子のことを許してやってくれ。では達者でな。いつの日か再び我らは巡り合うだろう。お師匠様、言っちゃいましたね。エイドス様の話は難しくてよくわからなかったんですが、とりあえず汚れの谷の見回りはもういらないみたいですから、私はオルフェアの町へ行こうと思います。
っちで真面目に商売をやり直しますよ。本当にご迷惑をおかけしました。プディンさんは私の馬車でプクレットの村まで送っていきますんで、ご心配なく。さあプディンさん、行きましょう。チャンピオンはいずれ世界の中心レンダーシアに渡って最高の面白演技を極めるんだって言ってた。それが自分の夢だって。僕先に村に戻ってるね。元気づけてくれて、僕のために戦って死んじゃって、今のあなたも僕のことを気にかけてくれて、汚れの大蛇を追い払ってくれて、今度はちゃんと帰ってきてくれた。だから僕にとってはどっちのあなたも恩人なんだよ。僕、あなたのおかげで。プディンもいろいろあったからな。しばらく休めば落ち着くじゃろう。話はすべて聞いておるぞ。いや、チャンピオン！プディンやプクレットの村の者たち、皆の笑顔のためによくぞあの汚れの大蛇を追っ払った。まさしく笑いのためなら不可能をも可能にするやつ。見上げた根性じゃ。わしは感動したぞ。ルーラストーンも取り戻したそうじゃな。詳しい使い方なら教会のヘペット神父が教えてくれるはずじゃ。もはやこの村に心残りはないじゃろう。さあ冒険の書を出すのじゃ。この一人前の証があればいかなる国の王や大臣も会ってくれるはずじゃ。
その上お前は演芸グランプリ史上最強の面白プクリポ。きっと行く先々で皆を笑わし、オルフェアの街やメギストリス王国、そして世界中に笑顔を運んでくれるじゃろう。世界を巡り各国で活躍すればキーエンブレムという鍵の形をした勲章を与えられることがある。各国で手柄を立てキーエンブレムまみれになったお前の姿を想像するだけで嬉しくなってくるわい。僕もそう思う。僕もこれから親戚のいるオルフェアの町へ行くんだ。だから冒険はこれからじゃぞ。とりあえず西に向かって走るのじゃ。世界がお前の笑いを待っておる。さらばだ、我が最愛の弟子よ。ちょうど俺たちもこれから村を出るところなんだ。プリンをオルフェアの町まで送ってくのさ。それにしてもお前はすごいよな。演芸グランプリにはぶっちぎりで優勝するわ。汚れの大蛇は追い払っちまうわ。ほんと辛いっこないぜ。プリンやお前を見ててようやく踏ん切りがついたよ。俺にはお笑いは向いてない。これからはプリン直伝の泣き芸でいつでもどこでも泣ける男として世界を感動に包んでやるぜ。そしていつか世界の中心レンダーシアの劇場でお前の演技と俺の泣き芸どっちが客を沸かせるか、ビシッと決着をつけようぜ。僕のために本当に
ありがとう。僕、これからは泣かないよ。チャンピオンみたいに、みんなに笑顔を届ける人になりたいから。それじゃあ、俺の泣き消し修行はどうすりゃいいんだよ。あの、僕、プクレットの村のみんなも、死んじゃったあの人と、今のあなたのことも、みんな大好きだよ。ああ、プクレットの村は最高だぜ。じゃあな、元相方、またどこかで会おうぜ。